갑작스럽게 등장한 화염인간, 그리고 그걸 막아서는 소년이 있었는데 거기서 등장한 건 화염인간을 처리하는 특수소방대. 기가 막힌 호흡으로 화염인간을 처치합니다. 시스ター、お怪我はありませんか？はい。君は？はい、申し遅れました。本日から第8特殊消防艦隊に配属されました第3世代消防官新楽日下部です。 저 소년의 정체는 대체 뭐야? 그는 악마의 발자국이라 불리는 기대주 소방대원, 특수 능력을 가지고 있는 제3세대 소방관이었죠. 失礼します。お、来たな。第8特殊消防隊大隊長秋たる近江だ。竹久ひなはズタボロ第8の中隊長だ。それで死んだ。消防隊に入隊した動機は何だ？はい、俺はヒーローになりに来ました。お前は確か幼少期の事件が原因で訓練学校でも悪魔なんて言われていたようだが、評判の悪い不良が点数稼ぎに消防官になっただけじゃないのか。それがヒーローね。 이후엔 여자 대원들까지 합류. 정식으로 인사를 나누는데 能力に合わせてズボンの裾を詰めたんですけど、丈大丈夫でしたか？はい、ありがとうございます。 이야, 이거 아주 훌륭한 소방생활이 될 것 같죠? よーし、みんな揃ったし始めるか。今ここにいるみんなにもいつ誰に起こるかわからない人体発火現象。ある日を境に突然世界中で人が燃え出すようになった第一世代とされる人体発火の被害者たちだ。自我を失い命尽きるまで暴れる第一世代の彼らは心臓部分にあたるコアを潰さなければ活動をやめない。我々特殊消防隊の任務は焔人を鎮魂し人々と焔人の魂を救うこと。人体発火の原因と謎を解明し人類を炎の恐怖から救い出すことが我々の使命だ。俺はヒーローになる。いや、ならなきゃいけないんだ。 과거 어머니와 동생과 살았던 남주. 화재 사건이 발생하며 모든 걸 잃어버렸죠. こんな危険な子引き取れるわけないでしょ。まあ、おばあ様、お孫さんの前ですので。孫ってこの子がなんてことしたか分かってるの？それなのにお前はなんて顔をしているんだ。 이후 갑자기 울리는 긴급 경보. 화염인간을 잡기 위한 첫 출동을 합니다. シスター、妻を眠らせてやってください。焔人は炎に巻かれた迷い人、大いなる太陽神の名のもと慈悲を。はい、できたよ。やったぜ。これでみんな守れるぞ。お母さん見て、ヒーローみたい。うん、かっこいいよ。この奥だな。まるで私たちの侵入を拒んでいるような炎の壁ですね。ご婦人にとってここは大事な場所だったのでしょう。 그러자 과거의 트라우마가 떠오르는 남주. ヒーローになるんじゃないのか。消防官は仲間を置いて逃げることはしない。恐怖心がある方が冷静な判断ができる。だがただの臆病者にはなるな。 동료들 덕분에 PTSD가 진정된 남주. 그 순간 화염인간이 공격했으니 シンラ、早く逃げなさい。早く。出火原因は息子のシンラ君だそうよ。弟の翔くんなんて骨も残らなかったって。僕じゃない。いたんだ、あの火事の時。母さんと翔と俺以外の何かが。あの野郎の正体を。 그 진상을 밝히기 위해 소방관이 된 남주였죠. 이후 본격적으로 전투를 벌이는 제8 특수소방팀. 베테랑들답게 훌륭한 합을 보여줬지만 쉽지 않았죠. ヒーローになって母さんも翔もみんな守るはずだった。翔、ごめん、約束守れなかった。でももう一つの約束は守る。
息吹黒煙は魂の解放灰は灰としてその魂を 남주의 미친 활약으로 진압에 성공합니다. ありがとう神羅隊ありがとう。かっこいいよ。ヒーローへの第一歩は踏み出せたんじゃねえか。 그렇게 본격적으로 첫걸음을 뗀 남주. 거기서 새로운 대원이 등장하는데 消防官新人大会。今年入隊した全ての部署のルーキーだけでその技能を競い合う大会が今度あるんだ。うちからは神羅と今日付で入隊してくる新人が参加する予定だ。 그 새로운 신입은 남주와 동기이나서 훈련 학교 때부터 아주 제대로 라이벌이었던 둘이었고 옥상에 올라와 결판을 내려고 했으니 っていうか誰？俺の名はアーサー・ボイル。騎士王だ。 뭐 틈만 나면 기사왕이라는 둥 나사 빠진 이 새끼. 그 뻘소리 나야 되는데도 인기 많은 그에게 불만이 있었죠. 何してる？ひなわ中隊長。新人のアーサー隊員とシンラが訓練校からの知り合いのようで。お前がアーサーか。ああ、よろしく頼む。お前その人中隊長だぞ。円卓の前では皆平等。気にするな。下っ端のお前が言うか。ラートンまあいい。新人大会も近いことだし、お前たちの実力を見ておきたい。存分に能力を使え。マキ、二人の相手をしてやれ。 건방진 신입을 마키에게 참교육시키려는 중대장. 그녀는 군인 출신의 소방관이었기에 능력만 믿고 깝치다간 골로 갈 수 있었죠. 死ぬかと思った。自分が第三世代能力者ということを過信している。俺はあいつのようにはいかないぞ。 그러자 능력을 발현하는 나서 그의 능력은 불꽃을 플라즈마화해서 광선검을 만드는 것이었죠. 조금만 스쳐도 치명상인 무시무시한 검이었지만 그냥 채술로다가 가볍게 찍어 누릅니다. 그리고 다음날 긴급 경보가 울리며 출동을 하는 대원들이었는데 今回は戸建て住宅での火災だ。狭い場所での鎮魂が考えられる。神羅の能力にも制限がかかるかもしれん。七式を持っていけ。武器は防火コートの中に隠しておけよ。公には絶対に見せるな。パパもママもなんで今度は私も。 2年前にもあの子の母親が葬人化したようで。今回は父親がか。辛いな。 그 무엇보다 사람으로 선시하는 참소방관 오비데 대장. 유족이 상처받지 않도록 신경 쓰는 그였지만 말초 안 듣고 무기를 꺼내는 개빡대가리 신입들이었으니 武器を公に見せるなと言っただろ。なんでだ。そんな決まりは消防官の規則にはない。葬人は元人間。鎮魂を名目にしてはいるが、俺たちがやっていることはその戦いで鎮魂されるのは大切な肉親だった人だ。 그 얘기를 듣고 바로 납득한 둘이었죠. 그러나 중 웬 수상한 인물이 등장하는데 의문의 재를 뿌리자 화염이 일어납니다. 炎が変化した。中の葬人がやったのか。火で嘲笑っている。自我のない葬人がこんな真似をすることは考えにくい。 일단 빠르게 안으로 진입하는데 보통 화염인과가 다르게 얌전히 앉아 있었으니 なんでこんなことが。大隊長、俺に鎮魂をさせてくれ。ちょっと待てよ。あの葬人まだ何もしてないだろ。バカ野郎。あの親父はとてつもない炎の痛みに耐えて座っているんだぞ。早く楽にしてやるんだ。人七丸六。葬人の鎮魂にかかる。 그렇게 빠르게 보내주는 나서였고 그 광경이 아직은 너무 괴로운 남주였죠. 그리고 그 순간 갑자기 폭발이 일어나며 건물이 붕괴됐으니 大隊長、大隊長。誰の仕業か知らねえけどよ。こっちは毎日鍛えてんだよ。いたずらが過ぎんだろ。きなくさん。
殊消防隊ってのはこいつはほんのジョークだぜ。大隊長、お怪我は？大丈夫だ。遺族の思い出が詰まった現場を荒らす奴は絶対に許さねえ。必ず捕らえる。パパ、ママ。ミカコさん、お父さんは炎に勇敢に立ち向かい勝ちました。あなたを炎から守ってくれたのでしょう。何もできませんでした。俺たちにできることはこのくらいしかない。だからこそできる限り残された遺族に寄り添い炎の海に飛び込んでいるんだ。 그리고 분탕 제대로 치고 들어간 흑막새끼는 例の悪魔がいる第8特殊消防隊、少し調べておいたよ。大隊長の飽きたるOB、消防士時代に勲章を2度受賞、そして2度剥奪されてる。剥奪の理由は人命救助を優先した命令違反。いいね。良くも悪くも消防士の鏡じゃねえか。この第8、OBの人柄と人望の厚さでできたと言ってもいいくらいだ。他の隊とは毛色が違う。面白いよ。 그리고 시간이 지나 소방관 신인대회. 거기서 새롭게 등장한 인물은 타마키였는데 あ？何見てんだよてめえ。別に。 이후 시험장에서 익숙한 인물을 발견한 남주. 바로 과거 화재 현장에 있었던 소방관이었죠. すみません。あ、第8の特殊消防官新楽日下部です。つかぬことをお聞きしますが、12年前の火事を覚えていますか？今君と話してる暇はないんだ。すまないね。ちょっとだけでいいんです。てめえ、うちの大隊長に気安く話しかけてんじゃねえよ。 어째 타마키랑 이런저런 럭키스케베가 일어나는데 틈만 나면 럭키스케베가 일어나는 게 그녀의 고질병이었죠. 이후 대대장에게 가봐도 회피하는 느낌을 받았으니 死んだ隊員と言ったね。年間に何件の火事が起こるか知っているかね。申し訳ないが12年も前のことは覚えていないな。競技が始まるぞ。支度したまえ。何か隠してねえか。これから火事場に見立てたあの建物に一斉に突入してもらう。障害を突破し要救助者を助けてから最も早く焔人役の隊員のもとにたどり着け。 그렇게 신호와 함께 일제히 출발하는 대원들. 그에 반해 여유를 부리는 남주였으니 でも俺の場合飛べばいいだけだからな。ヒーローはいつだって空から登場だぜ。 그렇게 압도적 1등으로 안에 진입했지만 그 안에 있는 건 흑막새끼였으니 いやあ、邪魔者は全員片付けといてやったぜ。俺に集中しろ、悪魔の足跡。は12年前お前の身に起きた火事のことを知りたくねえか。何？お前が悪魔になったあの日のこと。なんでそのことを知ってんだ。お前何者だ。そこの隊員から離れろ。ああ、なんだ。そうか、俺に集中できねえか。 그러자 빠르게 공격하며 대원들을 보호하는 남주. 하지만 생각 이상으로 강한 녀석이었고 거의 뭐 브랜드와 트페를 합친 듯한 능력자였으니 なんだ、案外あっけねえな。殺すか。殺される。この状況でも笑っていられんのか。思ったよりいいじゃねえの。ご褒美にあの火事の真実ヒントその1教えてやるよ。お前の弟今も生きてるよ。何？ショウが生きている。どういうことだ。ショウは骨も残らず焼け死んだって。誰かが何か隠しているんじゃないのか。そんなの信じられるわけねえだろ。 그러자 마음의 빈틈이 보였는지 이쪽으로 오라며 회유하는데 개소리 말라며 다시 싸움을 시작합니다. 그리고 때마침 타마키와 아서가 등장했으니 ゆっくりしすぎたか。邪魔が来だしたな。待たせたな、焔人役。アーサー、競技施設内に不審者が侵入。
危害を加えられた2名の隊員が負傷。外の隊長に報告しろ。何嘘をつくな。勝つのは俺だ。俺が捕まえる。 하지만 상대를 해보니 보통 녀석이 아닌 걸 깨달았고 쇠를 퍼뜨리며 작별 인사를 하는 쉐크. 早くこっから逃げるぞ。爆発する。2人とも捕まれ。クソったれ。消防官はヒーローなんだよ。 힘을 합친 덕분에 무사히 빠져나온 그들이었죠. 中で不審な男と会いました。謎の粉と爆発を操る男です。その男は何か知っていそうでした。特殊消防隊は何かを隠しているんですか。俺はみんなを守るために消防官になったんです。消防官は炎の恐怖と戦うヒーローなんですよね。そうだ。だが一口に特殊消防隊といってもこの組織は一枚岩ではない。各隊それぞれの勢力に強弱がある。活動の中で得た情報は各隊が独自保管し共有されない。その中には人体発火の真実に関する情報があるかもしれない。正義の組織だと信じているがきな臭い思惑のある隊もあるかもしれん。それじゃあ俺たち第8の目的は何なんですか。俺たち第8は消防庁の一部の信頼できるメンバーで俺を大隊長に立て強行してできた組織だ。第1から第7の各隊の調査をし真実に迫るためにな。それって特殊消防隊は焔人の原因を掴んでいるはずなんだ。俺はそれを見つけ出し人々を救いたい。 대대장의 말은 남주가 믿고 따르기 충분했고 그에게 충성을 맹세합니다. ニュースは以上です。それでは皆さん、良い一日を。ラートム。やはり昨日の事件、通称ジョーカーに関するニュースはなしか。やっぱり特殊消防隊は何か隠しているんでしょうか。この人についていけば人体発火の謎にも母さんとショーを失ったあの日の真相にもきっと近づける。 그리고 그 시간 법원 재판을 받던 범죄자가 발화하기 시작했고 자아를 지닌 화염인간이 되어버렸으니 台東区上野地区のホムラ人ですが。自我がある？面白い。何としても欲しいな。 화염인간의 등장에 빠르게 출동한 주인공들. 상황이 불리해지자 항복하는 녀석이었으니 お前らが殺人集団じゃないなら許してくれるよな。判決では俺は無罪だ。殺すわけにはいかねえよな。あいにくお前のようなクズを許せるほどお人よしでもない。やっぱり人殺し集団じゃねえか。 그 도망가는 녀석을 빠르게 쫓아가는 남주. 순식간에 따라잡아 참교육해줬으니 対象の新人隊員から2回のアドラバースト反応を観測。あの新人は当たりだな。しかし自我を持つホムラ人を消されるのはもったいない。回収に出るぞ。 그렇게 남주 앞에 등장하는 제5부대 대대장. 갑자기 웬 간섭이냐며 화를 내는 남주였지만 第8の下っ端小砂利が砂利は砂利らしく地べたに敷かれている。あなた方第5のやり方は少し横暴じゃないですか。邪魔だ。どけ。おい、国民の安全を守るのが消防官だろ。お前ら第5はどうなってんだよ。ガキ一人尻餅ついただけだろ。焼いたわけじゃない。冗談でも子供を焼くとか言うのか。お前は消防官が何たるか教えてやる。 그 일촉즉발의 순간 8부대 팀원들이 도착했고 대대장끼리 이야기를 나누는데 今回のホムラ人ほど自我のあるのも珍しい。このまま処理されるのももったいない。第5で確保させてもらう。ここは第8の管区です。
少し勝手が過ぎませんか。葬人化した時点で戸籍では死亡扱いとなり、鎮魂で死体も灰に帰るのだ。ならば体をそのまま預かっても問題ないと思うが、それに新設の第8にはまだ科学班もないと聞く。せっかくの検体だ。第5が持ち帰り調査した方が人体発火の謎を突き止めるための一歩になるだろう。그 명확한 명분을 내세우자 토를 댈 수 없었고 결국 오부대에게 화해민가를 넘깁니다. だし第8の大隊長ってさ、無能力の雑魚なんだろ。ああ、マジだっせ。なんだトッキ様、やんのかこら。大雑魚長の部下がシャシャってんだよ、二頭雑魚が。ふざけんなよな。家族じゃには許さんぞ。オービーよ、一消防士があまりしゃしゃり出て深みにはまると火ではなくお前自身が消されるぞ。なるほど、俺を煙たがっている連中がいるわけか。だが第8の炎はそう簡単には消せんぞ。 그렇게 위리로 똘똘 뭉친 제8부대, 과연 그들의 이야기는 어떻게 될까요? 지금까지 불꽃소방대였습니다.